はい、こんにちは。日本改革党、くつざわです。足臼様、元文様、近藤辰彦様、上総介様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただきまして、誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して、政治活動を資金させていただきたいと思います。日清どん兵衛山積み安売りの噂は、本当でした。全部のコンビニでやってました。セブンイレブン、ローソン、ファミマで安売りしてました。なんか日清の方針なんだろうな、これな。こんな風に山積み、他のカップ麺はちゃんと棚に入れられて、いるんですけれども、箱で並んでますね。でね、3個買うと200円引き。っていうですね、安売りを、どこのコンビニでもやってたんで、これは日清のお達しなのかなーって、日清を揺るがすアンミカ効果、すげえなーと感心いたしました。24日、昨日、武蔵野市長選挙投開票結果、尾身野康弘、27,024 票、自公推薦、笹川優子、26,685 票、立憲共産社民、令和、生活ネットなど、オール左翼、推薦が敗北いたしました。世論です。この状況で自公に負けるとは。そりゃ野党は自民に輪をかけた、クズしかいないもん。この時勢に自公に負けるって、どんだけだよ。自公より、外国人投票への拒絶が強いってことだね。その票差の少なさに一抹の不安を覚える。10年ぐらい前から、官ですら苦戦するようになって、左翼の勢いも衰えてる気がする。全国の団塊左翼にとって、夢タウンの武蔵野市を失ったのは、オールド左翼にとって致命的。この笹岡って、極左だろ。よかったよ。こんなの市長に並んで。339票差。危ねえ、危ねえ。これ見た瞬間にですね、この前は松下が勝ったから、左翼、高齢者がぶっこで減ったからでは、なんて思ったんですけど、前回2021年10月の市長選ではですね、松下玲子、34,096 票取ってる。今回は26,000何票ですから、2年2ヶ月で7,411 票減らしてますね。オール左翼陣営。率なら 22% 減少と。2年ちょっとでね、いくらなんでも15万人の死で、高齢左翼が7,400人もぶっ越したとはちょっと思いにくいんで、前回ですね、なんとなく松下に投票した人もですね、外国人住民投票条例ゴリ押しして左翼陣営のヤバさに気がついちゃったとかですかね。それだといいんですけど、それだともう二度と左翼陣営に投票しねえから、それだといいんですけど、立憲共産社民令和生活ネットというフルコンボで応援したのに残念でしたね。落選の確定でですね、なんでって事務所声が漏れたそうなんで、絶対勝てると思ってたんだね。これはストレス倍ですね。これで勝つとはですね、マスゴミ大はしゃぎで全国報道だっただろうな。自公が勝ったから NHK ぐらいしか報道しませんでしたけどね。24日水産庁、日本 EEZ 経済的排他水域、内での 無許可操業容疑、早い話が3つ漁ね、ハエナワ漁船808韓国南を打捕、キム船長逮捕、世論です。汚染水がーじゃないのか、謝罪と賠償を要求しろ。太平洋の真ん中ぐらいで解放してあげて韓国と漁業協定結べない理由、船の没収と罰金1000万円。こういうのは罰が軽いとですね、やり得で繰り返されてしまうんですね。多額の罰金と船の没収ぐらいすべきですね。こういうのですね、日本側が警戒してですね、漁業協定結ぶなら船に GPS つけろって要求してんですけど、鼻から密漁する気満々なのか、韓国側がですね、それはいいや、GPS はいいやって拒否してんですよ。約束してもどうせ全て破るくせに GPS は嫌って変だわね。ここでなあなあの弱腰の態度取ると、ますます支持率下がるが、まあ岸田はそんなことわからない。理解してない。
はず。韓国と仲良くするとですね、保守層が逃げるって理解してたら、スワップ復活、ホワイト復活、ないもんね。自民党は情弱で嫌になっちゃいますね。日本政府、タクシーやバスの運転に必要な二種免許、受験を外国語で、できるように、20カ国語で問題作成する方針でございます。人が足らないという業界の要請に、応える模様。まあ、パーケンいっぱい買ってもらってっから、言うこと聞かざるを得ねえのかな、業界にね。世論です。事故増えそうだな。客とのやりとりは日本語なのに、これは意味あるのか。日本語わからないタクシーにどうやって道説明するの、はぁ、ここは日本で日本語喋れ。ボケ。事故が起きたとき、違反したとき、日本語わからないふりされる。違反しても日本語わかりませんだと、警察どうすんの？意地でも賃上げしません。引き逃げ増えそう。意地でも賃金上げてですね、日本人を集めようっていう意思を、集めたくないっていう意思をすごく感じますね、これ。タクシーとバス業界って国交省の管轄だよね。つまり公明党が悪いと。二種免許を外国語で受験できる国って他にあんですかね？一種免許、普通の免許、普通免許ならまだしも、二種免許というですね、まあ、これ旅客業になるから、難しくなんですよね。日本語わからないタクシーなんて道説明できんの？こう言ってつって、わかんねえって言われないの。事故や違反の時にですね、絶対日本語わかりませんで逃げようとせんか、これ。それと人口減少でですね、バスだのタクシーだのの需要も減っていくのに、急いで手当てする必要あんのかっていう。岸田じゃダメだおじさん。岸田じゃダメだ。11月の国籍別訪日客、発表、観光客ですね。コロナ前の2019年との比較、2020、21、22は3年間は鎖国してたわね。全体数244万800人、微減。これ11月のだけの数ね。1位韓国人65万人3倍増。なんでだよ。なんでだよ。2位台湾人、40万人 2.9 倍増。してみっと韓国人40万人ばかし増えたってことかな。3位中国人26万人 66% 減少。減少。中国経済崩壊の噂は本当だったんですね、これね。世論です。金がなくなったんやろ。中国経済マジ厳しいんだね。中国の社用が如実に出ている。中国は破綻まっしぐら。中国は終わった。中国も韓国も来なくていい。嫌いな国の日本に行くって苦痛じゃないの。65% の減少で26万人ってことは50万人ぐらい中国人が減ったってことで、それでも全体数は微減ってことは、他国の観光客がそのぐらい増えたってことですわね。中でも韓国人が40万人ぐらい増えちゃったけど、困ったな。観光で落としてく金は直接流入なので、直接流入、直接落ちる金なんで、経済効果高いんだって。めでたしめでたし。なんで韓国人が1位なんだよ。ノージャパンとかやってなかったのか。なんで来んだよ、嫌いな国に。ねえ、ほんと謎ですね。わけはね、竹島占領中なんでね、敵国人が退去してやってくるなんて、恐怖でしかねえわ。数ばっか多くてもですね、1人4万円ぐらいしか消費していかないですよね。これディズニーランドとか、行った時でも4万円ぐらい使うんじゃないの。旅行に来て何やってんだろう。フランス人は1人当たり36万円も落としていくのにね。韓国人は日本に来てコンビニで弁当買ったりラーメンだの牛丼食って満足してんでしょうかね。なんでこんな金使わねえんだろう。あとなんでこんなに行くんだろう。65万人って言ったらあそこ5000万人の国ですから、1ヶ月だけで人口の 1% 来るってことはどういうことなんだって。 1% 以上おかしいなぁ、謎だなぁ、もうやだなぁ。その他のニュース、テレ朝1万人が選ぶ昭和令和のお菓子ランキング、1位はロッテチョコパイ。一度はあぜん。まあ、だふじテレビのですね、人気1位はキムチ鍋って同じことやってる。進歩ねえね。テレビ業界は自浄能力が一切ないから治療不可能、要は不良、潰すしかないっすね。まあ、テレ朝のたわごと信じるってのか、どんどん減少中でですね、いずれいなくなるんですしね。家族のいない高齢者増加で相続人がおらず、つまり天涯孤独ってことかな。国庫納付された財産資産は今年768億円。もちろん過去最高と。
つまり天涯孤独の亡くなる高齢者が増えている、これ今後は毎年毎年過去最高になるんじゃないか、天涯孤独じゃない高齢者が今後減るとも思えないんですよね。未婚率どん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 上がっていくしね。独居高齢男性の 15%、1ヶ月に会話が2回以下と調査で判明。そんなにってびっくりしました。店員さんとか喋んねえのかね。あんまり話してないと話す能力衰えて、いざという時話せなくなるらしいんで要注意ですこれ。大阪万博シャトルバス道路整備費用約50億円のうち3分の1を国庫負担、国が負担すると閣議決定。従来は地元負担で国は出さないってなってたんですけど、地元の泣きつきに政府が折れたみたいですね。なんだろうこの小出しに、増えてくシステムはグダグダでなんかキリがないんじゃないのか、今後もっと際限なく増え続けていくんじゃないか、うんざりしますね。うんざり。インドネシア今後5年間で10万人の労働者を日本に送ると発表。岸田総理の弟はインドネシア人国内就労支援会社を経営しております。そんなにムスリム増やしたらね、いずれ土葬墓地よこせって言ってくるのは明白なんですけど、岸田バカだからそんなこともわかんないんだろうな。ほんと絶望しちゃいますね。うんざり。岸田にうんざり。退陣してくんねえかな、辞任してくんねえかななんて、思います。というわけでメール当院さん大使募集であります。動画説明欄もっと見るをクリックして、そちらから日本海各党メール党員になってください。毎日届く有益なメールで賢くなってください。よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。